出てます。どうする。タモリさんですよ。タモリさんです。突撃リポートしたいと思います。タモリさん、大丈夫ですか。カスタムなしですか。ワイルドだからね。大丈夫なんですか。安全面の方はワイルドだから大丈夫。あ、大丈夫なんですか。